旅先で眠れない人は見てください。どうも旅行好き潔癖やラサーオイルです。実は私潔癖症以外にも旅行中の悩みだって、ホテルで眠れないんですよね。枕が変わると寝つきが悪くなるのか、環境が違うと無意識にストレスを感じるのか、疲れてもなかなか寝つけないので、次の日寝不足のままチェックアウトなんてこともざらになります。旅行自体は好きなのでなんとか改善したくて、研究に研究を重ねた結果を皆さんにシェアします。YouTube で睡眠導入 BGM を流したり、寝る前にハーブティーを飲んだり、いろいろと試した結果分かったのは、できるだけ日常と変わらない過ごし方をするでした。旅行って非日常を味わえるのが醍醐味なんですけど、私はそのせいで脳が緊張して寝つきが悪くなることが分かったので、寝るときはできるだけ普段と変わらない過ごし方をするため、家で愛用しているパジャマと枕カバーを持参して、リラックスできる環境を整えてます。できるだけ荷物は増やしたくないので、かさばらない着圧なんかもおすすめです。ホテルでなかなか寝つけない人は参考にしてみてね。